シュガースタイル。危険だな。そんなに一人暮らしが楽しみか。はいはい、相変わらず面倒くせえ言い方するよなお前。お、見えるかあそこ。町も学校が建つ前は田んぼばかりだったらしいぞ。あの変な丸い部分にも教室あるのかな。一体いくらかけてここまで。おっと、あぶね。今のはあと5センチってとこだったぜ。バーカ、止まるとしたらジジイの方だって。直接ぶつかってなくても驚いて心臓麻痺で死んだら罪に問われるのかね。お、次のジジイで試してみるか。お前の住む寮ってどんなとこ？マジ？もしかしてレジデンス見境なし？いや、俺もそこだもん。でもお前の言ってた住所はもうちょっと山の方なんだよな。いや、住所違うもん。俺の寮と。着いたぞ。おお意外と古風な感じでいい寮だな。
い部分探さなくていいんだぞ。んじゃ、さっさと荷物下ろすか。気にすんなって。俺たち、ずっともだろ。ひでえな、おい。そう、じゃ、俺はこのトラック返してくるから。じゃあまた入学式でな。サンキュー、期待しないで待ってるわ。なんですけど。これは反省してます。反省？どうしてとか、誰かと喧嘩したのとか普通聞きません？もう遅いです。その大量の段ボールは一体全体誰のですか？違います。怒りますよ。ガオー！なんであなたの私物をここに置くんですか？露店でも始めるんですか？ついてるんですか？うわあ、女の子しかいないって聞いて急に手のひら返したよ、この人。私何も聞かされてませんけど、本当に？この寮に入るということは、あなたも今年からシライアーネストアカデミーに？ピカピカって友達100人作るんですか？友達100人を目標に入学してきたピカピカの1年生は、いざ友達100人を達成してしまったら、もう学校に来る意味なくなった気がしません？先生方は友達100人より親友2人作れと指導するべきです。すれてる。ね、そうね、ママが言ってたの。その名前、なんであなたのお父さんの名前聞かないといけないんですか？あなたの名前は？
そういう映画みたいなセリフはいらないんで。同じ寮に住むのに名前を知らないのは不便じゃないですか。じゃあぬらりひょんって呼びます。オリベカズキさんですか。結構可愛い名前ですね。おお、来たな。あら、礼儀正しい子。どっかのわがまま娘と大違い。はじめまして、私は椿かおる。椿の花が香る大人の女、ここの寮長をやってます。その娘です。カオルさんって年の近いお友達みたいに呼んでね。オーケー、いい子ね。次おばさんとか言ったら大量させるから。ダンボール娘って何ですか。あなたの方がダンボールたくさん持ってるじゃないですか。私は南真央と言います。林彪当社怪人烈祭戦の会に百聞は一見にしかずの件、真田幸村のさなに中央分離帯の王で南真央です。気安く真央と呼び捨てにはしないでください。もうダメって言ったばっかりなんですけど。もう何でもいいです。あなた一人引っ越し業者使わなかったの。男の子って結構自分でやっちゃう子いるわよね。あなたもそのタイプか。じゃあほら、マオも部屋まで運ぶの手伝ってあげなよ。子供扱いしないでください。ダンボールくらい持てます。私慎重な作業は得意な方なので、この段ボールを運んであげます。玄関入って右の一番近い部屋が彼の部屋だぞ。はい。どうして。竜宮城のお土産ですか。上手ね。あの段ボール大事なものなんて入ってないんでしょ。あー、なるほどね。あー、男だ、男がいる。カオルちゃん、こいつが例の新入り。
彼の部屋になるから勝手に入っちゃダメよ。あそこ広いから気に入ってたのに。おう、CD。 女ばっかで若干飽きてたから、お前みたいなのが来てくれてエリカは嬉しいぞ。教えてあげてね。うぃいいか新入り、ここではここでのルールに従ってもらうぞ。いいから、ルール説明。1、エリカに逆らうな。2、エリカを称えよ。3、エリカの遊び相手になれ。この3つね。あたしこいつ結構手ごわい。イッチの時は楽そうだったのに。本当？素直でよろしい。新入りも困ったことがあったらエリカのところへ来ていいぞ。恋愛相談でも何でも聞いてやる。おーい、何してるんですか。サボってないで早く運んでください。エリちゃんもちょっとは手伝ってあげたらどうですか。へー、引っ越したばかりで先輩も大変なんですから。私の時も手伝ってくれたでしょ。男ならこれぐらい余裕っしょ。ああ、そういえばエリカ部屋の掃除しようと思ってたんだった。じゃっ、はあ、もう本当に子供だなエリちゃんは。じゃあ私は部屋に戻るので、カオルさん戻ってくるまで適当にゴロゴロしててください。
ませんか。ちょっとだけ後ろを向いていてもらえませんか。あれちゃんめっちゃ足速いから今度競争するといいよ。あ、速くない速くない、別に普通。さっきのはわざとじゃないもんね。そっか、その和樹だっけ。これはお詫びということで、それしか持ってない。自己紹介済みですが、南真央です。よろしくお願いします。真央ちゃんの知り合いなの。いえ、私もさっき会ったばかりです。いきなり嘘を言わないでもらえますか。真
青、あんたまた段ボールにこもってたの？ええ、まあ学校で反省するときバケツを持つのと同じです。ああして恥ずかしい思いをすることで反省の念を相手に訴えかけるんです。それも計算のうちです。相手にも少しやりすぎたなと反省させる狙いがあります。エリカのことはもう覚えたでしょ。やまえエリカ。エリカも本当は漢字で書くんだけど覚えなくていいよ。笑うって字が入ってるのが気に入らないんだと。笑う里の香りと書いてエリカ。ああ、もう香るちゃんいちいち言うなって。だってエリカの実家の近く、宮前って名前の人がよけに多くてさ、かっこじゃエリカのこと宮前かっこ笑いって書くんだ。かっこ笑いだぞ、バカみたいだろ。もうエリカのことはいいから、早くイッチも自己紹介。うん、森住一花です。私もまだ入寮して1週間ちょっとで、やっと少し慣れてきたところです。そのよろしくお願いします。一花でいい、みんな下の名前で呼んでくれるから。イッチーの時ばっかデレデレしてない？おい変態、鼻血出てる。でもやっぱり男子がいるとなると、いろいろ決めなくちゃいけないことありそうだね。お風呂を使う時間とかですか？そうだね。うん、私はもっと早いから。私は別に一緒に入ってもいいけど。あのさ、いくら自分が結婚してないからって学生くどくなって、カオルちゃん。私は一人でいることを選んだだけよ。私もレイジならさすがに平気かな。たまにシャワーだけ浴びるときあるけど、それはちゃんとあなたが出た後にする。私も別にいいですけど、先輩は夜更かしさんですか？決めないとね。女の子の下着とは、その一緒に洗えないじゃん。ごめんね、気を使わせちゃって。別に、ここか
からの眺め綺麗だから。あなたは？私が悪かったと思う。いきなり叩いちゃってごめんね。本当に大丈夫？後で傷口見せて。本当？男の人と住むことになるだなんてこれっぽっちも思ってなかったから、私もまだちょっと戸惑ってるけど、その和樹くんでいいのかな。これからよろしくね。ちょっとずつでもみんなで仲良くしていけたらなって私は思ってるよ。うん、じゃあそのします。
一緒に走る？軽くだから向こうの山くらいかな。今いろんなルートを考えてるんだけどね、まだ楽しいコース見つからなくって。そうだね、足腰を鍛えるにはもってこいだよね。テンション上がる。なんで？てかやっぱ運動バカって言った。それはないけど、3歳からテニスはしてたよ。まあいや、私そろそろシャワー浴びたいからもう行くね。でね、ねえ、自然を満喫とか君全然似合わないね。飛行機雲、あ、ちょっとコンビニが遠いかしら。あの、日だまり寮ってここで合ってる？どうしたの？さっきと随分雰囲気が違うみたいだけれど。なんだ、てっきりあなたは誰にでもあんな風にフレンドリーなのかと思った。落ち着いて、なんだか蛇に睨まれたカエルみたいよ。あなたも日だまり寮の人かしら。あの、できれば人間の言葉で話してくれない？ええ、そうよ。眺めね。前住んでいた家はもう少し都会の方だったから、こんなに見晴らしがいいところってあんまりなくって。あなた結構チャラいって言われない？なんで微妙にいやらしく言い直したの？まあいいわ、専門学校に通うのに近いからここに入寮することになったの。これからよろしくね。みんなより2つ年上よ。2年ほど働いて自分で学費を稼いだの。
た敬語に戻った。結構体育会系な考え方するのね。歩きづらい道でちょっと足が疲れちゃったわ。ええ、これだけよ。家具はこちらで借りられるって聞いたのだけれど。そう。私の部屋がどこかまでは知らないようね。そもそも入寮の話すらされていないみたいだし。それよりも大家さんを呼んでいただけるかしら。まずはご挨拶したいわ。あなたも入寮して日が浅いようだし、知っている人なら誰でもいいわよ。見ればわかるわよ、今の微妙な表情。まだ寮長さんとそこまで親しくないから、少し身構えた感じだったし。さっきからこの寮のことについて曖昧な答え方をするから、そうじゃないかなって。あとはそうね、あなたさっきから肩を回したりして、明らかに慣れていない布団で寝て寝違えちゃったような仕草をしているし、さっきは遠くの景色を眺めて感激していたでしょ。ほら、何もかも引っ越してすぐの人っぽいじゃない。ホテルじゃないのよ、これくらい一人でできるわ。嘘が下手ね。次はもうちょっと上手にやって。でもユーモアのある子は嫌いじゃないから、せっかくだしお願いするわ。こちらの方は誰？また新しい人？あ、かなちゃんいらっしゃい。待ってたわ。はじめまして、寮長さんですか？ええ、そうよ。引っ越しのトラックは？あ、いえ、荷物は。ほら、転校生っていきなり来る方がテンション上がるでしょ。あれよあれ。いちかちゃん、かなちゃんの分もお願い。はい。お箸。え？うん、そうだけど。うん、私はお料理担当だから。
おばちゃんじゃなくてごめんなさいね。いちかちゃんの料理本当に美味しいのよ。基本がしっかりしていて味にムラがないわ。包丁さばきだってプロ級。魚はさばかれたことに気づかず切り身のまま泳ぎ続ける。カオルさん、お箸新しいの開けていいですか？もちろん。確か、そっちの奥の、そうそう、そこに入ってる。あの、私、朝は軽めにしているので。はーい、少なめですね。ええ、ありがとう。ねえねえ、そろそろエリカにも構ってよ。お前、名前は？おーい、無視っすか？冬月ですけど。下の名前は？カナメ。かわいい。じゃあカナカナだね。カナカナ、かわいいっしょ。エリカ、あだ名をつけないと人の名前覚えられないからさ、よろしくね、カナカナ。私、あだ名とかそういうの今までつけられたことがないのだけれど。もしかしてかなかな、友達いないの？失礼とフレンドリーは紙一重ってね。いないわよ。なんかごめん。いいのよ、気にしないで。嘘だから。男、新入り。それにしても生まれてこの方一度もあだ名をつけられたことがないとはびっくりだ。人間生きてれば普通一つくらいはつけられるっしょ。してもいいから私が許す。
もしもし先輩、目がいっちゃってますけど大丈夫ですか？カオル、起きてます、私起きてますから。これが眠っているように見えますか？無遊病。なんでよりにもよって男の人にお願いするかな。もう私朝はエンジンかかるのに時間がかかるんです。バッテリーが上がっててセル回らないんで、何度もキックペダルを踏まないとエンジンかからないんです。じゃあ朝はみんなで一緒に通学できるわね。はい。なんか楽しそうですね。いいな、エリカもあと5年くらい早く生まれてたらな。ご家族も音楽関係のお仕事？いえ、そういうわけじゃないのだけれど。
おはようございます。先輩の彼女、めっちゃ美人。お、来た来た、全員揃ったわね。じゃあ今日はまたみんなに新しいお友達を紹介します。はい、かなちゃん、一言。あ、はい。冬月かなめです。皆さんと同じ白井アーネストアカデミーに通うことになりました。これからよろしくお願いします。はい、拍手。かなめちゃんは晴れちゃんたちより2つ年上だけど学年は一緒だから、みんな仲良くしてね。あ、そうなんですか。道理で大人っぽいと。年上の彼女、こっちが晴れちゃんで、こっちのちっこいのが魔王。どうも。ちっこいとは何ですか。これでも胸だってそれなりに。はい、これあなたの分だよ。ねえ、もう食べていい？はいはい、じゃあこれからよろしくってことで。いただきます。いただきます。いただきます。かなめ先輩って学科はどこなんですか？音楽科よ。一応ピアニスト志望なの。すごい、イメージぴったりですね。実力が伴っていないのだけれど。本当？お味噌汁はちょっとこだわってるんだ。この人のどういうところを好きになったんですか？え？彼の？え？お二人はお付き合いされているんですよね？初めて会った時、彼の優しさに胸を打たれて。ちょっと待って、二人って初対面じゃないの？実はこの寮に住むのも彼がいたからなんです。私一人でいると寂しくて死んじゃうから。私をネタに使うとこういうことになるわよ。全部嘘かよ、ふざけんな。これくらいやれば彼も反省するかと思って。それで話
話が戻るんですが、リョウのこと、いろいろ教えていただけますか？あ、そうですね。お風呂は男女共用？ずいぶん遅いのね。いつも先輩、12時まで待たないとお風呂入れないから大変ですよね。でも、やっぱり不公平ですよ。なんか男性というだけで先輩ばっかり、そういうの良くないと思います。じゃあ共に彼が一番に入る日作ろっか。次の日早い時とか、疲れて早く寝たい時とかは一番に入る。この寮はみんなで分担して家事をしているんですか？まあそんなところね。なるほど。今日はまあかなちゃんもお引っ越しで疲れてるだろうから、また近々分担について話し合いましょうよ。はい、私にもできることがあれば何でも。ご褒美ね。かなめちゃん、ご飯食べ終わった？ええ、食器は…あ、そのままでいいですよ。そう、ありがとう。じゃあ寮の中軽く案内するわ。こっちいらっしゃい。はい。そうそう、桜並木を抜けたところに大きい寮があるでしょ。あそこから乗るの。あのケーブルカーって市内循環だから、ここからの移動は基本的にあれに乗ることになるんじゃないかな。何か裏がありそうですね。まあ別に用事はないですけど、別にいいですよ。先輩がどうしてもというのでしたら言ってあげないこともないです。こっちに遊びに来るので、その時町を案内できないと私も困るから、確認のためです。はい。織部先輩、お待たせです。そういうのやめてもらえません？違います。そういうつもりなら私。なんかさりげなく手をつなごうとしていませんか？ねえ先輩、
ケーブルカーってどうやって乗ればいいんですか？でも映画とかで見るケーブルカーってお客さんが飛び乗ったりしてるじゃないですか。無理。先輩、先に乗って私を引っ張り上げてください。失敗して痛い思いをする自分を想像すると体がこわばって。先輩、体大きいからね、お願いします。はい。わあ、かわいい。なんか遊園地に来たみたいでいいですね、こういうの。ありがとうございます。ガイドを務めさせていただきます、みなみと申します。なんて右手に見えますのが先輩の右手でございます。お母さんもこれ乗ったらきっと喜ぶと思うな。ご両親と仲悪いんですか？いろいろ。へえ。夜逃げ？学科の授業を受けに行くことができるってやつですよね。なるほど。そっか。下なんですよ。その私もいろいろあって卒業認定を取って1年早く入学させてもらって、まあそういうことです。あんまり持ち上げないでくださいね。たまたま受けてみたら取れただけなので。専門学校って中卒でもお金さえ払えば結構受かったりするでしょ。そんな感じですよ。も
う反応するからずっと黙ってたのに。先輩も自分の秘密を話してくれたから。気持ち悪い言い方やめてください。君とはいい趣味ね。褒めてないわよ。あなた今度から履歴書を書くときは趣味の欄に覗き見と書くといいわ。きっと個性的な人だって採用してもらえるから。何か言いたそうね。かなめ先輩かわいい。ご挨拶しておきたいな。いいじゃないですか。私ちょっと安心してるんです。安心？あのクールな要先輩にもこんな大人子らしい可愛い一面があったんだなって。マオと言ったかしら。はい、ちょっと1000円貸してくれない？
お金下ろしてくるの忘れちゃったの。ああ、はいはい、どうぞ。ありがとう、後で返すわね。かわいい。見てこれ。チョコバナナなの。顔がついてる。チョコバナナなんですか？グルメフレンズのチョコバナナさん、かわいい。割り箸が足なの。一本しかないからフラミンゴ状態。私の声が聞こえますか？あなたです。そう、そこのあなた。ここは雲の上です。違います。とある学生寮の一室です。椅子を買うお金がなかったので雲を集めて作りました。あなたは正直者ですか？そうですか。それではあなたに問います。あなたが落としたのはこっちの金の乳首のハレちゃんですか、それとも銀の乳首のハレちゃんですか？あなたは正直者です。そんなあなたには今だけもう一人黒の乳首のハレちゃんをつけて3人セットでプレゼント。お値段なんと2万トンで836円ポッキリ。今日からよろしくね。ねえねえ、一緒にフルマラソン走ろうよ。君って結構寝相悪いんだね。
はようございます、先輩。今4月ですけど、それに今日の降水確率は 0% です。どういうこと？手持ちブタさんの先輩にいいものを見せてあげます。手持ちブタさん、ブーブー。ああ、これケーブルカーの定義なんですよ。これね、ピッてして降りるんです。かわいいでしょう。カオルさんが作ってきてくれましたよ。こっちが先輩の。気にしながらせかせかと歩くの嫌いだから。そう、めっちゃってほどでもないと思うのだけれど、あなたは食パン加えて遅刻遅刻とかやっていそうね。遅刻って後ろから走ってくるのを楽しみにしているわね。新学期からどういうキャラで行こうかなーって。
うん。エリカ、1年の時温室育ちの病弱キャラ演じてたんだけど、そろそろめんどくさくなってきてさ。温室育ちイコール親が過保護ってイメージをつけとけば、とりあえずいじめられにくくなるだろ。でもあれ体育で本気出せないし、口調もやんわり喋らないとだから、そろそろキャラチェンジしたくて。おしとやかなエリカちゃん見てみたい。やだ。ウェーイ、家飲みのてねー。私、学校でのキャラとかそんなの考えたことないですけどね。どういう意味ですか？ねえ先輩、私ってもやしっこっぽいですか？以前クラスの子に言われたんですよ、都会のもやしっこっぽいって。マオマオは極度の人見知りだからね。最初は笑顔でスマイルアゲイン。そしてなんか可愛いセリフ。はい、どうも、八重歯が恋の落とし穴、みなみマオです。慈悲だよ慈悲、置いてくのが後ろめたいだけっしょ。エリカはここから学校近いからまだ平気。